こんにちは皆さん。チベット TV へようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフィルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして水中に関する1週間のニュースをお送りします。それで、まずヘッドラインを見ていきましょう。中国当局がボミにいる同胞と接したチベット人を逮捕。86歳誕生日のお祝いにチベット人らがダライ・ラマ法王の寿命を祈る。ベンバツリン出席大臣は中国共産党創設100周年を祝うことは何もありませんと述べました。スイスチベット友好協会及びジュネーブチベット事務所はチベット活動を計画。フランスチベット議員連盟は新規議員らと初めて顔合わせの会合を主催。グローバル機構におけるチベットのエコロジーの重要さをテーマに第3チベット環境会議は開催。中国当局はチベット自治区のデル郡ナクチュ市に住む多数のチベット人が亡命チベット人と接したことで逮捕しました。情報筋によりますと、逮捕されたのは2021年4月です。逮捕された一人の野人44歳の名前は明らかになり、他の人の情報はまだ不明です。さらにチベットの壊れやすい生態系の保護を促進していました。ダライ・ラマ法王朝と水中の内閣はチベット人に来たるダライ・ラマ法王の86歳のお誕生日の際に観音菩薩の真言を唱えるように呼びかけました。まだコロナ感染の防止のため、チベット亡命政府はすべてのチベットの総員と居住地域が回収する行事を避け、その代わりにマンダラとダライ・ラマ法王の写真に縁起の良い印の型を捧げるように指示しました。今週木曜日、中国が共産党創設100周年を記念したが、中央チベット政権のベンバツリン出席大臣は支配する人々の福祉と願望を満たすことに失敗した行政とそのリーダーらは祝うこと何もないと述べました。また大臣は中国がチベット国内にいるチベット人に平和をもたらしに失敗し、自国の防衛安全よりも自分たちの支配下にいる国民を抑圧することに予算を支出していると語りました。最近 SNS 上に出たビデオの中で、中国当局がチベット人の自由と権利を抑圧していることが再び明らかになりました。チベットの首都ラサで一人のチベット人が中国の支配下に居続けた大勢のチベット人の感情を撮られたビデオだった。ワシントンダライ・ラマ法王大王部事務所のヌルツリン大王と職員のスルチンジャツォが中国の有力のある民主指導者らとともに中国の共産党創設100周年記念をテーマとしたセミナーに参列しました。セミナーの中でチベットの文化、言語、そして宗教を含む壊滅しつつある残酷そうな中国当局の支配の影響を強調したほか、中道策、そして中国によるチベットに住むチベット人への残虐非道を実行していることも訴えました。先週木曜日、フランス語を母語としているジュネーブでダライ・ラマ法王大王部事務所とスイスチベット友好協会がチベットのために活動計画について議論を行いました。なお、会議ではチベット擁護計画、草の根レベルの擁護活動、そして都市、州等における政策事情を含む幅広い課題にまたがって議論されました。トーマス・ブチュリー部長、レネロン・ゲート・コンタート元議員、市長、そして元相談役ジャネーブ氏の3人はジャネーブダライ・ラマ法王大王部事務所の代表及び部員などと出会いもしました。先週金曜日、在スイスリーテンシュタインチベット人が国連に5項目要請を提出し、さらに中国政府がチベットにおける文化的虐殺、チベット宗教信仰や従来の伝統への干渉を直ちに停止するように求めました。この活動は国連規約人権委員会における進行中の第47期通常セッションの際、国連人権事務局の前に行いました。
チベット市民連盟フランス上院は先週水曜日で連盟の新たなメンバーらを紹介するため地元のチベット人代表らを主催し、かつチベット亡命議会 CCA の中道策、チベットでの深刻な人権状態、チベット環境、チベット語文化の保護、パリにおける週末チベット語塾の増設などをめぐる議論も目にしてきました。環境及び開発です。チベット政策機構は6月25日から3日間にわたるオンラインでの第3期チベット環境会議を開催しました。4つの国から有力を持つ議員、戦略者ら、環境弁護者、そして15人の環境専門家らが参加し、チベット郊外の生態学的役目やグローバル規模の気候変動を調査と議論しました。それで皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。